こんばんは。走った後はね、咳が激しくなるんですよね。この前の熊野駅伝もね、走り終わった後咳が止まらんくなったって。でも大丈夫なので、もう慣れっこなので大丈夫です。ごめんね、ちょっとね心配かけちゃうようなメールの内容送っちゃったんですけど、でも大丈夫です。こんばんは。カイトさん、かわいい、お疲れ。としきさん、カイトさん、金のだるま、ひろし BKK さん、しんいちさん、ハート、クックさん、お疲れ。のすけさん、結婚してありがとう。ごめんなさい。ドラさん推しからソラハ推しになってくれたらちょっと迷いますね。考えます。うん。アリンコさん、モビさん、ハート、ララバイさん、お疲れ。キズナさん、金のだるま、アライさん、回復薬とハート、スーさん、アリンコさん、ハート、ララバイさん、ホットチョコレート、アホトココア、モビさん、帝国さん、金のだるまありがとう。アルホートさん、結婚してありがとう。ごめんなさい。さあ、何日まで結婚してギフト連続は続くのだろうか帝国さん、レインボースター。カイトさん、タカさん、回復薬ありがとうございます。ヨイさん、レインボースター。タカさん、お疲れ。シンさん、ミルククラウンさん、アサジさん、金のだるま、鈴木さん、ハート、イキャスさん、お疲れ。ネコさん、ハート、イキャスさん、回復薬たくさんありがとう。ヨウさん、ハート、ありがとうございます。おだしさんもハート、ありがとうございますこんばんは。皆さん、木曜日のお仕事もお疲れ様です。あと明日頑張ればね、明日乗り越えれば、あさっては大阪のお話し会、楽しみすぎる。デート風コーデ、デートコーデ気合い入れます。そう、クリスマスライブ周辺からねちょっと咳がね出るんですよね。喘息ってさ、家族の映ったりするのかな、映るっていうか、お父さんが喘息持ちだからワンチャンありそうって感じなんだけど、ちっちゃい頃かなんかの時喘息になってたような気もするけど、わあ。でもめちゃくちゃいっぱい出るってわけじゃないのに、喋りすぎたりとか、そういう運動とかして呼吸がうまくできなくなったらね、ちょっとコホコホって感じだけど、でも全然大丈夫なので安心してください。ごめんね、メール書いちゃって。ちょっとメールね、まだ書きたかったことちょっとあったんですけど、お家帰ってきてから本当にもう爆睡しちゃってて、メールが送れなかったので、また明日も送ります。こんばんは。お、めちゃくちゃ久しぶりに来ました。ありがとう。ソラハ一押しで推し活再開しです。また会いに来てくださるってことですか、お話し会とか。待ってます。こんばんは。そう、メールはそうなんです、21時15分に書いてたんですけど、タイムテーブルとかにはね22時15分って入れてたと思うので、メールもね送らせますって書いてたからなんですけど、ちょっと自分的にはね2って押してたんだけど1になってた。そう、土曜日あるの楽しみね、楽しみ、めっちゃ。お、大阪、大阪美味しいものたくさんありそう。ドキドキ、太らないように気をつけないと太らないようにね、気をつけて。でもたこ焼きとか551、豚まんとかありそうだな、絶対絶対にある。こんばんは。中さん、ホットココア、たこすけさん、金のだるま、スーさん、だるま、エイさん、フク、ニッシーさん、ハート、エイさん、コカジアさん、金のだるま、ありがとう。たこすけさん、ホットココア、コカジアさん、カニのじゅん太郎さん、俊介さん、ハート、奈良さん、金のだるま、
AM さんハート、タコスケさんハート、コロコロさん金のだるまありがとう。お話し会のね詳細ね出ましたよね。やっぱり当日 CD 販売があるので、ね、1時間目のツーショットもそうだし、その後の2時間目4時間目5時間目のお話し会も皆さんとお話ができる。例えばスペイベのね写真で当たったけど大阪の券取ってなかったって方はね、その日に買えるし、もうちょっと話したいなって思って追加しようかなってこう思ってくださったらその場で追加できるから、やったね。真空券さん金のだるま、タカさん、マサヤさんハートありがとう、ヨイさんレイン、あ、金のだるまありがとう、楽しみ。コロコロさんも金のだるまありがとう。そう、今日はマラソン走ってきました。またまたね、またいつか告知されると思うんですけど、今生さんの収録をしてきました。カチさん結婚してありがとう。さっき塩パン食べた。お腹は空いてなかったけど口に物が入れたすぎて塩パン食べちゃった。パンパンパン。今日は走ったり、まあ、クイズしたりとかしたんですけど、なんかね、短距離長距離長距離って感じだったんですけど、その午後からのロケの方がめっちゃくちゃ、めっちゃ普通に雨降ってたんですよ広島。午前中は初めは大丈夫だったけど、なんかお昼に近づくにつれて雨降ってきて、なんかグラウンドを2周ぐらい走ったんですけど、もうその時にはもう結構普通に雨降ってて、雨の中走ったんですけど、午後は結構普通に降ってて、もうめちゃくちゃ降ってて、でもカッパとかないからもう濡れながら走ったんですけど、もうね、なんかね、やっぱりグラウンドってなると同じ景色だから、やっぱちょっと飽きちゃったりとかしてしんどくなるけど、こう街中、今日街中歩いたんですけど、街中を走ったんですけど、街中を走るってなったらめちゃくちゃなんか楽しくってっていうか、景色も違くって、まあ、その中にチャレンジみたいな感じでなんかいろいろあるんだけど、なんかね、まあそのチャレンジもね、もうすごかったから絶対に見てほしいと思うんですけど、そう、今回一人だったんですよ。今までは1回目がココアさんとリコツと3人で、その次が葵さんとリコツとの3人だったので、今まで他のメンバーさんもいたんですけど、そう、今日は1人だけだったんです STU から。で本当にドキドキだったんですけど、無事ねできて、でプラスもうなんかその雨予報だったからすっごい不安だったんですよ。濡れたりとかしたらうまく走れるのかなとかすごい思ってたけど、走れて、そのね、午後のやつはもう結構一気に 4.5 キロ走ったって感じなんですけど、 4.5 キロぐらいかな走ったんだけど、それはずっとなんかね、50メートル走とかだったらもう本気でガッてずっとガンダッシュみたいな、だけど4.5 キロはずっとガンダッシュなわけにもいかないので、ジョギングよりちょい早いか、ジョギングより遅いかぐらい、まあジョギングぐらいのペースで走ってたんですけど、やったら結構意外といけて、まあ、しんどかったり、まあ、そのね、いろんな走ってる間にクイズっていうか、なんかこうチャレンジがあったので、そのチャレ、本当にそのチャレンジが本当にもう本当に本当にって感じだったのであれなんですけど、そのチャレンジとかもあって、なんかうおーって体に負担になるようなこともあったり、逆になんか面白いこともあって、いろいろあったんですけど、いろんなチャレンジがあったんですけど、
もうね、いつだろう、2月か3月って言ってたんですけど、まあ、次週がね後半完結編だから、駅伝の熊野駅伝の完結編なので、まあ、2月3月ぐらいにオンエアされると思うんですけど、その 4.5 キロ街中走るやつはマネージャーさんも一緒に走りましたマネージャーさんも、しかも今日のね、そのお仕事、今生さんの帯同マネージャーさんが私の担当の、私を担当してくださってるマネージャーさんだったんですけど、あの一緒に走りました。バンジャラモンスターさん、金のだるまありがとう。なんか走らなくてもいいんでなったけど、もう一方のその共演者さんのマネージャーさんが走りますみたいな言っとって、なら STU のってかね、マネージャーさんもえ、じゃあ走りますってなって、マネージャーさんも一緒に走ってくださって、もう二人ぜいぜいで終わった後、あのフルーツジュース屋さんみたいな、果物ジュース、あのなんかミキサーでブーみたいなジュースをおごってくださって、帰りにそれを飲みながら帰りました。それもねメールに載せたいんですけど、あのすっごいね、もう口の中がまあいろんなことがあって、もうやばかったんですよ。だからもうさっぱりとしたすっきりしたものが飲みたいって、そのマネージャーさんと話してたから、マネージャーさんがなんかフルーツジュース飲みたくないみたいな言ってくださって、え、行きましょうってなって、そうフルーツジュース飲んで帰りました。まあ、今日は長かったですね。5.35キロメートルぐらい走りました、正確に言うと。結構走った。いつもはね、午前までのロケが多かったんですけど、今日は夕方ぐらいまでのロケで、初めてこう1日って感じでした。りゆちゃんお疲れ、名前は読まないでくださいさん、ホットココアありがとうございます。こんばんは。天然うなぎさん、たくさんの気のなるま、ありがとう。しん、あの真空圏さんもだ、ごめんね、ちょっとなんかどっか押しちゃって、ちょっと取れてる、なんかん、なんか今日ダメだ、電波が悪い、雨だから画面がピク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 なっちゃう。どう、今 Wi-Fi つなげながら機内モードにしたんだけど、いつもね機内モードに Wi-Fi つなげながら機内モードにしたらいい感じなんだけど、どう、大丈夫？あ、今戻ってる、あ、よかった、おかえり、ありがとう、よかったよかったよかった。なんかね、こっちの携帯もめっちゃ電波悪いんですよ。なんか今日電波が悪くって、あれにした、機内モード、機内モード取れてたから機内モードにした。タカさんハート、キングさんハート、のみおくんさん、アイスレモンさん、金のだるまありがとう。そうマッサージする、そう、それでね、終わった後こっち帰ってきて、寝る予定じゃなかったんだけど寝ちゃってて、起きたら8時でびっくりした。アスパラさん、金のだるまありがとう。タコスケさんハートありがとう。でそっから、あのちょうど8時だったから、スーパー安くなる時間だよってなって、そうパセと一緒にスーパー行ってお刺身買ってきて、アジ食べた、あ違う、ヤズを食べました。アジはねこの後食べる。タコスケさん、金のだるまありがとう。でもね今は大丈夫です。なんかね昨日本当に寝れなかったんですよ、全然2時間ぐらいしか寝れなくって、新幹線移動
プラスね、その松葉1時間ぐらいですけど、新幹線4時間ぐらいですけど寝てて、普通に昨日夜から夜っていうか普通に健康的な夜から朝まで普通に寝たプラス新幹線と松葉で寝て、全然夜寝れなくって、2時間ぐらいしか寝れてなかったっていうのはあるんですけど、なんか1ヶ月あのこの前の熊野駅伝さんが1月6日かなに 1.5 キロ走ったんですけど、あのまたまたこの10日後ぐらいに10日後ぐらいにあの 5. 何キロ走ると思ってなくて、合計びっくりした。今日はいっぱい走りました。たこすけさん回復薬ありがとう。プジャさんハートありがとうございます。こんばんは。スーさんハートありがとう。そう、5キロぐらい、合計5キロぐらい走りました。 4.5 となんか他のやつって感じでキングさんハートありがとう。ミーさんバラありがとう。あ、ブリの、そう、ヤズ、多分ブリの子供だと、ブリの子供、ヤズ食べました。昭和コンセプトのお店、気になる。広島、もしよかったら教えてください。この前ね、大阪、あさって大阪、大阪おすすめできるご飯屋さん、私ねあんまり大阪でご飯食べたことないからな。串カツ誰もこの前紹介したもんね。あるかな、あるかしら、あるかしらったらあるかしら。大阪本当にプライベートユニバしか行かないから、みんなユニバがおすすめですよユニバがおすすめです。私の大阪のおすすめスポットユニバ。こんばんは。みーさんバラたくさんありがとう。お大阪のお話会当日券買いたいです。お待ってます、達也ですって待ってます。あの先ほども言ったんですけどね、CD 販売がね、なんと大阪の会場でもされますので、あのその当日、あの10枚目シングルの初回限定版、通常版、各 AB で合計4種類あるんですけど、そちらをね購入してくださると、あの押し増しで可能なね、あの個別お話し会またはツーショット写真会の押し増し参加券を渡されます。あのツーショットは CD2 枚で、お話し会が CD1 枚なんですけど、あの初回限定版だと初回限定版だと締め切りがね、1月20日に買ってもう2日しかないんだけど、2月11日に広島の某所で行われる手作りバレンタインみたいな、私がメンバーがお菓子を作ってファンの方に食べていただくっていうスペイベーがあるんですけど、そちらの応募と、あと10枚目シングルの、あのよくあるこう宣伝のメンバーみんなとか選抜メンバーが載ったポスターに宛名と、あのサインとか書かせていただく、もう世界に1枚しかないポスター、バレンタインのスペイベとポスターのスペイベ、こちらの2個がね応募できる、あのシリアルナンバーが書いた券が入っているので、初回限定版には、初回限定版は私載ってないのでね、まだ通常版のタイプ A 家にない方はね、ぜひ初回を買う前に通常版タイプ A を買ってほしいんですけど、多分もう皆さんは買ってくれてると思うので、初回限定版を買って、まあ、ポスターかそのバレンタインに応募するといいんですけど、そのスペイベの応募が1月22日の、月曜日の正午12時までとなるので、もう買ったらお家帰る時とかに移動中とか、まあ、お家帰ってからとか CR コード入れないといけないんですけど、スペイベお待ちしてます。スペイベ申し込むためにね、お話か、あの CD 買おうと思った方とかは、お話し会会場で帰るとお話とかもできるし、スペイベも申し込めるで、もう一石二鳥なので、
ぜひぜひお待ちしてます。天然うなぎさん回復役、ひろひろさんホットココアありがとう、いやおさんハートありがとう、 USJ ユニバでご飯あ、551ね、でも美味しいよね551ね、大きいからね結構お腹いっぱいになる。メンバー結構半分こしてるメンバー多いけど、まーちゃんハートありがとう。お、大阪しっかり最初から最後まで参戦できる、はあ、嬉しい、直接お待ちしてます。そう、今年直接1対1で話すのはそのあさっての大阪が初なので楽しみ。オンラインとか、まあ、お見送りとかでは話せたけど、直接ゆっくりお話できるのは大阪が初なので、空はデートコーデで行くんですけど、みんなもデートコーデで来てくれるかな1時間目のツーショットとかも撮りましょう。追加、お、待ってます。ポスターは名前入りです。そうです、皆様のフルネーム、フルネーム入り。スーさんだるまありがとう。そうだよ、当日撮れちゃう。これ多分券持ってなくてもいけるんじゃないかな。その券持ってなくても入れるんかな。多分だけど、でも券が持ってなくても前回は入れたたっぽいので、ツーショット写真会もね、お話し会も星がついてて押し増し可能なので、少しでも気になってくださった方はお待ちしてます。待ってるよ。あち、真空圏さんだるまありがとう、猿渡さんハートありがとう、キングさんもハートありがとう、猿渡さん結婚してありがとう、いつ初めましてできますか待ってます、お話し会。そう、新幹線確かに開封の儀、初回限定版は、あ、まあ通常版はね、生写真がランダムで16人のランダムで入ってて、初回限定版はそのシリアルコードが入ってるので、もうスペイベは別にいいやと思ってる方はね、通常版でソラフの写真を引き当ててください。引き当て、スーさんだるまありがとう。お、気合い入れてくれてるコーデ、楽しみだな、気合い入れてるコーデ。たこ焼き、わかな、あ、わなか、あ、わなかね、もう一個なんかありますよね、ククルだ、わなかとククルが結構有名っていうかね、あるよね、あるよね、大阪。あ、そうなんですよ、今日ね、そう、それもちょっと告知したいんですけど、瀬戸田めぐりメタバースワールド、オープン記念の STU48 とめぐる瀬戸田フォトウォークっていうのが、1月31日の水曜日、21時から22時まであるんですけれども、こちらはですね、メタバース、あ、アプリですね、アプリ、携帯に無料で入れれるアプリを入れて、まあ、詳細はこちらってホームページに載ってるので、そちらをね見ていただけたらなって思うんですけど、メンバーとその瀬戸田、広島のね、瀬戸田の地方、尾道の瀬戸田を、まあ、リアルじゃないけどメタバース、アバターとかで回ろうっていうのがあるので、もしよかったら、私結構ね、この前家族でも行ったし、こうお仕事のロケでもね、瀬戸田に結構行かせていただく機会が多いので、めっちゃ嬉しい。トークライブで私たちの顔は見れないんですけど、アバター、そして私たちの声は聞けるはずなので、ぜひぜひ。スタンプラリーとかをね、観光スポット巡ってスタンプラリーがあるんだけど、そのスタンプラリーが集まったりとかしたら、
あのお得なクーポンがね、その観光地で使えるお得なクーポンがあったりとか、あのあるので、ちょっとねこれもまた明日メールに載せたいんですけど、1月31日水曜日の21時から22時はちょっと予定を開けておいてくださると嬉しいです。タコスケさん、福釣り吉さん、木のだるまありがとう、瀬戸の誠司さん風呂敷、崎山さん、尊いありがとう、隣のレーンから手を振りましたって、来てはくれないんですかちょっと視野にも入れててください。そらはのお話し会に行くって視野も入れててください。しんいちさん、ハートありがとう、お、ぜひぜひお待ちしてます。あ、ここね、確かに3店舗か。 BKB さん、金のだるまありがとう、今月から転職して愛知から神戸に来たので明後日行くしかない。お、直接会える？直接はめっちゃ久しぶり？初めまして？嬉しい。他のメンバーに釣られないように気をつけてください。2.5 期生ちゃんとかね、3期生ちゃんとか可愛いから。もうね、釣られないよね。スーさん、ハートありがとう。ここは我慢、ここは我慢って。大阪、ちょっぴり期待しておこうかな。来てくれるかもって。そう、メタバース、そうなんですよ。あったんですよ。一回ね、ユミディさんとか、チョウさんとか、マイちゃんとかと一緒にメタバースありましたね。2回目、メタバース。この前、アバター作った。2月の広島での直接イベントでもお話、多分できると思います。あ、でも、25日の2日目の方が、完売ありがたいことに出てたので、ちょっとその時はね、おしましが使えないかなと。嬉しいよね、完売が出てると。あの、おしましは使えないけど、おしましは使えないけど、みんなと最初から最後まで話せるから嬉しい。よいさん、バラありがとう。アプリ消した？入れちゃおう、これを機に。みーさん、バラ、お父さん、ハートありがとう。そうだよ、25日の2時間目は皆さんが申し込んでくださったおかげで完売なのでね。でもまだまだ皆さんとお話ししたいしね、赤文字の売り切れがまた増えていけるよう、一つずつでも。今は耐久再販が終わってね。あ、そうだよ、みんな、お手続きが本日中までとなりますので、お手続きしなかったらね、みんなが申し込んでくださったのがね、もうゼロになってね、その売り切れになってたところも売り切れじゃなくなる可能性だってあるし、しかも今回はお話し会とツーショット写真会が値段が違うので、そちら2個ね、ちょっとやらないといけないんですけど、本日中までとなりますので、よろしくお願いします。よろしくだよ。みんなもうやってくれたかな、お手続きもう完了？完了かな、言ってなかったメールで。2月お話が行く、お、待ってます、電番かな。イエイ、ヤーさん、ハートありがとう、ありがとう。お、あさってお仕事なければぜひぜひお待ちしてます。多分その券が持ってない方でもお話し会会場に
入ることができてね、 CD 買うこともできるので、まだグッズは出てないよね。グッズは、グッズは、グッズ当日発売されるグッズはまだ出てないもんね。グッズ何発売されるかな。10枚目シングル関連のあのグッズがね、またあったらいいな。タペストリーとかアクリルスタンドとかさ、あったらいいな。こんばんは。お、もちろん、ありがとう。そうだよ、もうね23時だから、ほぼほぼみんな、そらはは23時に配信終わるので、終わったらで、まだの方は即座によろしくお願いします。 BKB さん、金のだるまありがとう。タカさん、ハートありがとう。大阪楽しみだな。新グッズあるかな。いやどうだろう、新グッズわかんないけどね。出荷待ち。お、空の、みんなお友達とかに言おう、タイムライン、それでやろう。お話し会の受付終了まで残り何分。お話し会の手続きか、お手続き、まだの方はよろしくお願いします。お話し会とツーショットは違うからね、ちゃんと2個をね、よろしくお願いします。そしてそして、 BKB さんありがとう。金のだるま、本日瀬戸チャレでございます。イエーイ瀬戸チャレ、なんと本日は、あの先日ね、あの20歳の集いイベントをさせていただいてたんですけど、その時の前に、成人報告祭、報告祭っていうかなっていうのを、こうなんか名前呼ばれたりとかして、あのやったりとか、そう、成人、ね、あの神社でやるやつをしていただいた様子と、あとサーヤンとね、先日ロケ行ったんですけど、小田上田さんのね、あのお二人とサーヤンと、私のなんと女性っていうかな、女性4人のロケ、本日からね今週からスタートするので、ぜひ見てください。瀬戸チャレ、今日はね0時21分からって書いてた気がします。0時21分からよろしくお願いします。もうね、その成人の層もだし、その小田上田さんとのロケもめちゃくちゃ楽しくって、もう小田上田さんのもうね、お高田さんが本当に優しくって、あ、はじめましてみたいな、よろしくお願いしますの時に、 STU の衣装ってめちゃくちゃ薄いっていうか、まあ寒いんですよね。あのアウターとかも着れないので、もうそのまんまのやつを着るから寒いんですよ。だからその小田上田さんのお二人が、え、寒いよねって言って、その吉本のマネージャーさんに、ちょっとカイロありますかって言ってくださっていて、これカイロで温まりなって言ってくれて、もうくださって、え、初対面のマジで収録始まる前ですよ、さすがにキュンとして、えー、みたいな、えー、カイロかカイロ優しすぎるってなって、幸せを感じました。めっちゃ優しかった。小田さんがくださって嬉しい、もう本当に感謝、びっくりしました。とても優しい方で、そう、アウターの中で、衣装も中半袖で、上がジャケットって感じなんだけど、まあ、でも冬はやっぱり寒くて、しかもロケした日がめちゃくちゃに寒くって、そう、カイロをくださってめっちゃ優しかったです。最高のロケスタートでした。ぜひ瀬戸チャレ、そう、やっぱね、そう、明日もさ、お仕事の方多いしさ、深夜12時台はもう寝てるって方はね、事前に録画してください。そうなんですよ、そう、全部に信濃空がいますよ成人の方も本編の方も出ますので、あ、あとそうだ、
あの瀬戸ちゃんさんの公式の YouTube の YouTube ショートに動画が、私の動画が上がっているのでちょっと見てください。ちょっとこの後ねポストしようと思うんですけど、この後ポストするんですけど、見て、配信終わったらしようかな、ポスト。キングさんハート、エボルタさん、エボルタさん、金のだるまありがとう。カイロとその心遣いダブルとかうまいこと言った。自分で言わないで空が言うこと。そうだよ、瀬戸ちゃんで1週間後だもんね、放送。関東、そうなんですよ。ちょうど今見て、お、ありがとう、ヘッドチャリさん。詳しく YouTube、 アティドゥ、アティドゥデさん間違えてる絶対に。金のだるまありがとう。今日はとにかく体休めてくださいね。だってありがとう。もうね、お風呂に温まります。ほんまに普通に雨降ってる中走ってたから。ちょ、今生さんも早くね、本当に、走ってるのもそうなんですけど、その 4.5 キロ走った時の間にあるチャレンジ見てほしい。みんなもうソラハのこと褒め倒してもいいぐらい頑張ったことがあるので本当にソラハのことを知ってくださってる方は、頑張ったねってなると思う。絶対に、ほんまにめっちゃ頑張ったから、本当に本当に本当に頑張ったから。じゃあもうみんなに褒めてもらう気満々でいるから、ちゃんと褒めてね。今生さん放送されたら見てほしい。えらい、えらすぎる、早い早い早い、早すぎる。頑張ったね、ありがとう、もう言ってくれるの。見てないのに、でも見たらもうもっともう頑張ったねってなるよ。本当に本当になる。その 4.5 キロ走るのはまだ全然いけたんですよ。なんか景色も違ったしいけたんですけど、いやもうその間のチャレンジ言えないのが辛い。いや本当にね、早く早く言いたいよって感じです。偉いね。だってもう本当にいつなら早く放送されてください早く放送されてください。多分ね、その 4.5 キロの方は違う企画だから本当に結構先になるんですけど、やばいですよ。頑張った。大阪いいね。塩パン、空の分まで塩パン食べて。パイナミさん、ホットココア、タカさんハートありがとう。送りたいことなんかあるからまた送るね。聞いちゃね、ありがとう。そう、みんなメールの返信とかも待ってます。今日こんなとこ行ったよとか、ご飯食べたよ、僕は今日も元気です、私も今日は元気です、今日はいっぱい食べ過ぎました、そらはちゃんと一緒です、ハイタッチどんなメールの返信待ってるので、どしどしお待ちしてます。今生エボルタさん、キドダルマありがとう。合ってたのかな。え、あとね、今日初めて食べて美味しいってなったのがあるんですけど、食リポ、そのご飯食べた後にもう口の中がそのもうそのご飯って感じがすっごいして、歯磨こうと思ったんですけど、もう歯磨く時間ないです。もう時間、今日ちょっとロケ押してるんで、もう次行きますみたいなって、歯磨けなかったんですよ。でその時に、マネージャーさん、口の中が牛肉みたいな焼肉のタレですごいって言ったら、フリスクあるよ、フリスクあるよって言ってくださって、フリスク食べたんですけど、私今まで
なんかパセラフリスクかな、もっとって食べたことあったんですけど、自分で買ったことなかったんですけど、自分で買ってめっちゃ美味しかった。これフリスクの今多分期間限定で出てるリンゴ、え、これめっちゃ美味しい。お菓子感覚で食べてしまう、やばいよね、絶対に良くないよね。これめっちゃ美味しい。美味しい。違う、共演者さんに草って思ったら嫌やろ嫌やろ。そう、リンゴ味があって期間限定であって、ハチフリスク、なんかええ人そう、なんか仕事できそう。日立さん、ごさん、 BKB さん、木のだるまありがとう。で、マネージャーさん曰く、これはコンビニで半額になってたから買ったんだよね、一ついりますかって言ってくださったんですけど、めっちゃ美味しくて、なんか果物のリンゴって感じじゃなくて、お菓子のリンゴ味、なんかわかるかな、すごい甘い系なんですけど、めちゃくちゃ美味しくて、そう、初フリスク、自分で買ったのは初です。めっちゃ美味しい。なんかね、フリスクも多分なんか普通のミント味とかはなんか誰かからもらって食べたこととかあったけど、そんないっぱい食べたことなかったんですけど、めっちゃ美味しかった。これ美味しかったです。持ち歩くいっぱい。そくさと思えて嫌やん。アラモードさん、だるまありがとう。リンゴなんか甘い系でした。でもただ苦手な方もいると思うけど、私はいけて美味しかった。グレープ味、え、なんかね、ミントとこれしかなかったんだよね、私が言ったところ。他にもいっぱいあるのか。ヒロさん、結婚してハートありがとう。ごめんなさい、お仕事今終わったのかな。お疲れ様です。お疲れ様です。あと、そのフリスクが美味しかったから、でフリスクとは違うんだけど、じゃん、このミンティア買いました。ミンティアはちょっとちっちゃいやつらしいんですけど、桃買いました。口臭めっちゃ気にする人みたいな、桃買いました。美味しそうすぎて。でもなんかこういうのを持ってる人めっちゃなんか良さそうじゃない？分からんけど。それ食べたことある？美味しい？桃。そう。食べたことない。自分で買ってみた。ミンティアはあのちっちゃい薄っぺらい100円の方があったんですけど、これ高かった。なんか進化しとるミンティアなんかな、高かったです。でも桃味が美味しそうだったので、あのちゃんとお話し会前とかはね、オンラインでも歯磨くようにしてるんですけど、歯磨いてさらに香りいい香りで口の中すっきりさせたいので、ちょっと買ってみた。ゲットだぜ。桃美味しかった。まあ、お話し会はね、あのシートがあるからね、あれなんだけど、見えないんだけど。お、23時だ。ちょっとポスト、みんな見てね。今ねポストさせていただいたので、ぜひ見てください。30秒チャレンジ、ノーまばたき、高評価とコメントお待ちしてます。スラホ、これ見てない。楽しそう、楽しそう。ぜひ見てください。この音声を聞いて少しでも気になった方は、ぜひあの瀬戸千有さんの公式 YouTube をフォローじゃない、チャンネル登録プラス YouTube ショートに私のソロ動画が上がってるので、いいねと高評価よろしくお願いします。30秒まばたきチャレンジの結果をいかに。そう、私こういうまばたきしない系初めてしたからめっちゃ緊張したんですけど、本当にコンタクトが大変でした。ツインテール、そう、瀬戸チャレの時は大体ツインテール。それでは
ひろくさんハートありがとう。壇上を読みたいと思います。13位つりけちさん、12位アスパラさん、11位としきさん、10位すーさん、9位みーさん、8位たかさん、7位よいさん、6位かいとさん、5位たこすけさん、4位 BKB さん、3位帝国さん、2位天然うなぎさん、そして1位はイキャスさん。ありがとうございます。ありがとう、キムさん、ありがとう。配信ありがとうございました。こちらこそ、あの時間をね、ちょっと送らさせていただいたんですけど、見に来てくださってありがとうございました。タカさん、オリコクさん、ハートありがとう。ソラハの今日の買ったもの、おすすめのもの、こちらの2個を買ったんですけど、この期間限定のフリスクのリンゴ味、おすすめです。持ち歩きます。タカさん、回復薬ありがとう。この後はね、しっかり休みます。みんなありがとうございました。みだりさん、花束ありがとう。今生さん、もっともっと出てね、もっと早くなれるように頑張ります。ありがとうございました。配信見に来てくれて、まだルームフォローしてない、初めましてだったり、見てくださってる方がいましたら、ハートをピンクにしてくださると嬉しいです。ピロさん、ハートありがとう。では皆さんもお仕事お疲れ様でした。明日がね、金曜日なので、明日はラストのお仕事の、ラストお仕事の方も多いと思うので、いっぱい寝て明日に備えてください。そしてお話し会の第9再販で申し込んでくださった皆さん、あのお話し会のお手続きの締め切りっていうか、お手続きの終わりまで残り56分を切りましたので、ぜひぜひよろしくお願いします。それではありがとうございました。バイチャラポー、またね。ありがとう。おやすみ中。